社会の時間。さて、ホームルームとしてお送りしたヒット祈願の祈祷も無事終了したということで、1時間目は社会です。この暗殺教室というアニメについて勉強していきます。はい、まずはですね、ここでアニメの世界観についてご紹介しましょう。ということで、ある日突然ですね、この世界の中の月、皆さんもう夜ですから外見上げれば月がありますね。雨のところはすいません。その月がですね突然7割方蒸発してしまいます。一体何が起こったのかと言いますと、その犯人とやらが出てきましてですね、それがですね、なんとこの、私の格好して、ここが黄色い格好、キッキが黄色い顔をしましたですね、タコの超生物がですね、自分がやりましたと、そういうふうに名乗り出たんですね。そしてしかも来年3月、そのアニメの中の世界の来年3月には地球も壊すと、破壊すると宣言したわけでございます。猶予は1年ですね。しかしその1年間の間にですね、くぬぎが丘中学校3年E組の担任の教師をやりますということになりまして、さあここからその政府やらどこやらがですね、このコロ先生を暗殺しに参ったりとか、そしてそのコロ先生はその3年 E 組の生徒たちを暗殺者として育てつつ教育をしていく、そして無事このコロ先生をですね暗殺することができれば政府から賞金100億円出るよという、そういった餌もぶら下げつつ、アクションがあり、そしてほろっとする笑いもあったり、そして涙もあったり、いろいろとそういったエンターテインメントが散りばめられた、この落ちこぼれクラス、エンドの E 組の生徒たちとこのコロ先生との愉快な日常を描いている作品でございますと。はい、はい、一息に言うとこんな感じです。すごい。すごい。素晴らしい。はい。もう聞いてしまった。はい。このテレビ内の暗殺教室は皆さんご存知のこととは思いますが、週刊少年ジャンプにて好評連載中、かつコミック販売数は累計1200万部を突破する超人気作品ということでございます。そのアニメ化なわけなのですから、今回ですね、なんとですね、その暗殺教室の原作者である松井優生先生から書面でコメントをいただきました。はい、ということで、そのコメントありますね。かわいい年賀状みたいな。ハッピーニューイヤーって書いてある。細かい。かわいいでしょ。後で見せて。はい、じゃあ先生からのコメントを発表させていただきます。ニコニコ動画をご覧の皆様。先生そんなこと。すごいバカな。はじめまして、松井優生と申します。私1回しかお会いしたことがなくてですね、こんな感じだったかなと思って。暗殺教室のアニメはスタッフの皆さんも声優の皆さんも、そしてチェックをする作者自身も並々ならぬ情熱で携わっている力作です。遅い時間ではありますが、ぜひ見ていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。ということで、はい、いただきました、はい、やっぱ嬉しいですね、こういう風に、ね、先生が直接メッセージいただけるのはね、はい、さて続いてこの暗殺教室のキャラクターについて紹介していきましょう、はい、まずはこのキャラクターです。はい、出ますかね。ドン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 、はい、出ないので言います。はい、この先生です。はい、私でございますね。はい、先ほどね、作品の概要というようにですね、言わせていただきました通りの先生でございますが、この殺せない先生という意味合いで殺先生と生徒たちから名付けられまして、この先生マッハ20で飛んだり動いたりすることができます。とんでもないスピードでございます。そして万能の触手を持ちですね、ほとんどの攻撃手段が効かないというですね、肉体を持っているんですね。なぜ E 組の担任をするのかは全くもって謎なんでございますが、教師としての能力は極めて高くですね、そしてキャラクターとしても憎めない、性格をしておりますね。可愛 いですよね。可愛 いですね。いいですね。こうやってなんかもう憎めない、愛されないっていう、そういう人になりたいですね。そうですか。頑張ってください。はい、なります。じゃあ次のキャラクターです。こちら。はい、原島先生ですね。はい、もともとは防衛省の人で、国からの命令で、この先生を何とかしろっていう、はい、でくぬぎが丘中で教師やるっていうから、とりあえずそばで見張らなきゃいけないから、自分もまた体育教師として赴任してきてですね、生徒たちと一緒に学校生活を送ってるんですが、最初すごい怖い人だと思っていて、目的のために手段を選ばないとか、結構生徒のこととかもどうでもよくて、コロ先生を殺せればいいんじゃないかって思ってたんですけど、案外生徒にも理解があって、で生徒側が烏丸先生結構ついてくれるんで、なんかいい関係だなって、でコロ先生ともなんか奇妙な
間柄が生まれていて、そうね、なんか信頼関係をどっかで持ち始めてね、そう、うんうん、あれ自分のやってることはもしかしたら間違ってるんじゃないのかって思い始めると、うん、国の方から殺島君って言われて天の声からね、そうちゃんと殺してんのみたいなのがねあのなんとかゲリオンのマギみたいなのがねこうやって言ってくるわけですよそこは言うんだ、うん、だからそれがねあの面白い間柄になって、うん、彼もまた、うん、コロ先生の生徒の教え子の一人になるんじゃないのかなって、うん、教師ではありますけども、なるほど、今後が楽しみです。はい、ありがとうございます、はい、さあお次はこちらでございます。はい、私が演じてますイリーナ・イエラビッチ、はい、イグミの外国語教師として雇われたんですが、もともとは殺し屋でコロ先生を殺しにやってきた、うん、キャラクターですね、はい、ハニートラップがが得意なのよ色気じゃない、はい、そんな感じでですね、はい、あのまあ、数々の世界中の VIP を、うん、まあ、殺してきたんですけど、うん、あの今回はコロ先生を殺せずに、まあ、そのまま、うん、イグミの教室として、まあ、生徒たちと一緒に、はい、まあ、協力してコロ先生殺そうじゃないかという、うん、はい、感じで今、はい、居ついております。はい、はい、はい、ありがとうございます。さあお次は、はいはい、私、渕上舞が演じてます潮田渚くんでございます。説明が一言一言どんどんおい、どういうことだ静かにいや、でも見た目はね、とても本当に女の子なのかなって思うぐらい可愛らしい見た目で、でもしっかりと男の子なんですよね。あの性格もここに書いてある通りで、あの温厚でとても優しい子なんですけれども、秘めた才能の持ち主で、うん、この温厚な子が瞬間瞬間でこう変わるんですよね、うん、変わる姿がとてもかっこよくって、うん、私は好きです。はい、はい、ぜひね、私自身もこういう男の子のキャラクターをメインで演じるってことが初めてなので、うん、ちょっとドキドキしながら演じてますけれども、本当にかっこいいんですよ。PV 見ました？あ、見たか、見たね。そう、本当にかっこいいの、あのキリッとした目が変わる瞬間が、うんうんうん、ぜひね、そこにみんな女子はこうキュンキュン来てほしいです、うん、はい、全然ちょっと説明になってなかった、自分のなんか愛を伝えた感じになっちゃいましたけれども、はい、よろしくお願いします。キュンキュンしよう、うん、ありがとうございます。さあお次は、はい、須崎が演じる茅野楓ちゃんなんですけど、うん、あ、楓も一文だ本人の、はい、コロ先生と名付けた張本人と書いてあるんですけど、はい、そうです、うん、すごく天真爛漫でちょっとアホな感じもありつつ、でも前向きで、で渚くんと大体一緒にいるんだよね、うん、で2人でいて仲良くって、あとは、巨乳を憎んでいる ANO0 っていうこの、ね、コメント書いてくれた人もいるんですけど、うん、まあそうですね、だからこうビッチ先生と初め会った時はふんって感じだったんですけど、うん、まあでもすごく女の子らしくて可愛い、なんかコメントが不穏な感じになってるそう、プリンが大好きな本当にいい子なので、皆さんぜひ応援してあげてください、うん、よろしくお願いします。ありがとうございます、はい、さあ最後は、はい、赤羽カルマ役の岡本の子です、はい、あ、これもやっぱり一応成績優秀だが素行不良、まあ、その通りなんですけど頭いいんですけど、頭がいいからこそちょっとですね、人を見下したような感じで煽っていくスタイルなんですけども、でも、まあ、単行本読んでる方は分かる通り、煽っていくっていうよりは本当に何でしょうね、単純に嫌いな人には煽っていくだけで、人に対して分けてる感じですね、うんうん、だからこそ渚くんとも結構仲良かったりするのかなということで、すごい素直な子です。ただ素直さがちょっと変則的な、トリッキーな素直さで、まあ、そこがまた狂気さにもつながってくる、結構個人的には読んでてめちゃくちゃかっこいいなこの人って思ったのがカルマでしたね。最初に攻撃ダメージをコロ先生に与えたのもやっぱりカルマありますからね、はい、はい、ありがとうございます。まあ、他にもたくさんの個性的な生徒が登場するのですが、ここで生徒たちを紹介するユニークなプロモーションビデオがあるので見てみましょう。ということでこちらです、どうぞ。さあ皆さん、コロ先生連想教室を始めましょうかね。うまくつながるといいですね。では先生の名前、コロ先生から始めてみましょう。コロ先生と言ったらタコ、タコと言ったらたこ焼きね、たこ焼きといや買い食いだろ、
買い食いと言ったら金魚すくい。金魚すくいといえば夏祭りだな。夏祭りと言ったら浴衣。浴衣と言ったらチャンネーだろ。チャンネーと言ったら覗きだね。覗きと言ったら燃えるよね。燃えると言ったら少年漫画。少年漫画と言ったら復習よね。復習と言ったら授業かな。授業と言ったら予習が肝心。予習と言ったら来期のアニメだね。来期のアニメと言ったら楽しみだよな。楽しみといえばチョコで。チョコといえば調味料っしょ。調味料といえば砂糖に決まり。佐藤さんといえば鈴木さんかな。鈴木さんといえばイチロー選手。イチローといえばかっこいいよな。かっこいいと言ったらカラスマ先生。カラスマ先生と言ったら体育じゃない。体育と言ったら訓練だ。訓練と言ったら暗殺ね。暗殺と言ったら暗殺コースプレはい、ぬるぬる連想教室 PV をご覧いただきました。いいよね、はい、これでね、初めて E 組全員の、ね、声がね、うんうんうん、僕らも初めて知ったし皆さんも知ったっていうね、うんうんうん、これも大変いい PV でしたよね、はいはい、でも何やらね、なんかこう PV こういうのいろいろ作ったりいろいろ事前にやってるけども、うんうん、ちょっとあれでしょ、この生徒たちで歌とか歌ったとか聞いたんだけど。そうなんですよ。私を差し置いて。まあそうなんですけども、まずは生徒で歌っちゃいましたよね。うん、まあ、3人組の5人でですね、うん、青春殺伐論と歌われますよ。今流れてますね。あ、これです、これです。はい、まあ歌いましたね。この中でこの3人は歌ってるんですけども。3人、あと2人。はい、あと2人。うん、浅沼さんと大阪さんと歌ってるんですけども。難しかった。超難しかった。まあ、今聞いてる段階で難しいもんね。早口だったりとか、音が結構高かったりとか、でも、とてもなんだろう、みんなで乗れる楽しい曲でね。聞いてくともう本当に頭から離れない。そう、メロディーになってくるよね。そうなん、覚えやすいの。最初マイマイが、そうそうです、ね、私が、ね、はい、最初に歌わせてもらったんですけど、うん、やっぱりなんだろう、男の子で歌うって難しいね。いや、そう、本当めっちゃ上手くてびっくりして、ドン引きしたんだよ、上手くて。何このビブラートって思いながら、だんだんかけてない、渚くんでも最初に上手いの基準はビブラートだよね。やばい、ありがとうございます。すごかった。マイマイが男の子キャラだから、うん、こう女の子成分 1.2 になってるから、なんかもっと可愛く、もっと可愛くってすごい言われた、うんうん、あ、そうだよね、そこはあるかもしれない。パートとしてはね、一緒に歌ったり、うんうん、ね、あ、そうですね、うん、こちらはですね、やっぱ男の子の声なんで、あ、男の子は当たり前ですね、男性3人組は声が似ないように、そのいろんなキャラクター性をつけてくださいということで、ちょっと口角上げながら歌うとかですね、うん、ちょっとチャラくしたりとかしたとか、ね、浅沼さんはとにかくくねくね歌ってますね。くねくね、なんかくねくね歌ってます、これね、うん、聞いていただけたら分かると思います。そうですね、はい、はい、ありがとうございます。まあこんな雰囲気で、まあこのなんか歌も楽しそうなんですけども、うん、まあアフレコ現場もね、もうなんか全員今現在は揃って、うん、なんかすごくもうワイワイガヤガヤっていう感じで、うん、まあ俺が結構ね、マイク前に立ってることが多いから、全体をなかなかこう後ろから見回すみたいなことできないけど、実際アフレコ現場ってどんな感じに映ってます、皆さん。ぎゅうぎゅうだよね。確かに座れないときは、ね、本当冬でよかったよね。確かに、うん、全くだ。あと福山さんのアドリブの量に僕がびっくりしました。あ、俺もびっくりした。どういうこと、こんなにやるなと思ってなかったもん。休憩時間ずっと書いてるもんね、アドリブの部分も。そうね、2、3秒とか10秒ぐらいだったらその場でだけど、さすがに1分ぐらいとか書かなきゃできないからね。から休憩時間、みんながすごくね、毎回毎回現場にですね、美味しい差し入れとかいただくんですけど、みんなが頬張ったりだったら、ずっと俺をこう机でこう書いてる。多分これ見てくださる皆さん、アドリブかセリフなのか分かんないレベル、クオリティ高すぎて分かんない。本当に。でも多分ね、オンエアで聞こえてる頃はうっすらと後ろのバックグラウンドになってるから、そこら辺耳そば立ててくれると俺が嬉しいです。はい、ということでね、まあこの他にもですね、こちらにいるメインキャラクターの人たちのそれぞれのピックアップしたキャラクター PV になるものがですね、公式ホームページにアップされていますので、そちらの方もですね、ぜひチェックしてください。はい、ということで以上、社会の時間でした。僕らは殺し屋、ターゲットは先生。報酬100億円と卒業をかけた僕らの授業が今始まる。
殺せるといいですね、卒業までに。地球を爆破されるその前に先生を殺します。されど青春は未来に変わる。僕らの暗殺教室放送開始。先生、この度 Z 界特別講師に就任しました。 Z 界の教育の原点は100の兆候より1の実践。皆さん、まずはやってみることが大事ですよ。頑張る小中学生を応援キャンペーン実施中。さあ、授業を始めましょう。囲って囲って囲いまくれ。スマホで囲ってコロ先生を攻撃。暗殺教室囲い込みの時間。カルマくんもらえる。バンダイナムコ。サン